大阪山は、滋賀県大津市の西部に位置する標高325メートルの山である。別名は、関山。東海道本線大津駅の西約1.6キロメートルに位置し、山頂の真下を東海道本線の大阪山トンネルが通る。北側には小関越の峠がある。南は、山城国と大見国の国境で、古代ここには戸を固める関所の一つとして、 大阪関が置かれていた。現在は国道1号沿いに大阪山関市の記念碑が設置され、2009年4月11日に大阪の関記念公園が完成した。大阪関は平安時代からセミ丸のこれやこの行くも帰るも分かれつつ知るも知らぬも、大阪の関五千和歌集増加一千八十九や、 青少納言の夜を込めて、鳥の空音は測ると思うように、大阪の咳は許さじ五州岩下州、増加、九百四十などの直線州の名家に読まれていることでも知られている。セミマルが、この大阪山に住んでいたことから、その死去後に祀られるようになった関セミマル神社もここに、ある。山頂には、天命、神出の三等三角点が設置されていて、東側に、 大津市街地と琵琶湖を見渡すことができる。琵琶湖の湖水を京都市へ通すための琵琶湖疎水のトンネルが北側の山腹を貫通している。西の麓の稲葉台は住宅地となっており、そのすぐ西側を西大津バイパスが通っている。東山6には東海自然歩道が通り、南の大戸山へ伸びている。ありがとうございます。